はい、皆さんおはようございます。和道です。今日は2018年の12月の25日、朝の6時39分です。クリスマスですね。皆さんメリークリスマス、よろしくお願いします。楽しんでってください。はい、ワドツー。いらっしゃい。ありがとう、いつも見てくれて。おはよう。クリスマス、いかがお過ごしですか？恋人と見てるのかな？一人で見てるのかな？家族と見てるのかな？まあ、それぞれのクリスマスを楽しんでいってください。そうだね。きつねじゃなくて通常枠にしてみた。いらっしゃい。きつね枠の方が良かった。気分でね、通常枠も狐枠もやっていこうかなと。コメントない？まあまあね、コメントないね。通常枠はね。っていうか、何なんだろうな、着払いのギフト何なんだろう、気になるよな。クリスマスの日、何が届くんだろう。着払い、配達、再配達、再配達登録しとくか。やってみよう。再配達、ヤマト再配達。黒猫 ID ってなんだ。お客様のお荷物はお届けが完了してる？え？え？何これ？届けが完了してるってなんだこれ。どういうこと？何なんだろう。お届けが完了してるって届けられてないんだけどな。何だろう。ちょっとよくわかんねえな。え？
よくわかんねえな、何なんだろう。星ってどうやったらつくの？なんかね、アイテムを投げたら、あの星がつくって言ってた。おかしいよね。おはよう。お、今日はこっちなんだ。おはよう。え、再配達。お届け完了ってなんだ？俺金払ってねえぞ。のんちゃん。なんかさ、着払いでなんか買った？昨日なんか受け取った？何なんだろう。全然意味わかんねえな。え、何これ。俺何にも買ってねえのにな。なんかもやっとするよね、こういうの。なんか着払いでは別に送ってもいいんだけど、なんか送ったからねとか DM 書いてくれやいいのに、 LINE とか公開してるから。よくわかんないよね。もやっとするよね、こういうの。何これ。152万。152万円。何なんだろう。いや、何にも買ってないんだよね。アカウント、注文履歴でいいのかな？何も買ってない。何なんだろう。変、もやっとするよな。配達状況完了って出た。再配達依頼になったら。何これ。追跡番号の方でやってみるか。昨日だよ、だってこれ配達完了になってんだけど。え？配達なんかされてないけど。朝の10時36分に配達完了ってなってる。これミスでしょ？じゃあ日付が25日の10時。まだ25日の10時じゃないんだけど。追跡番号で見たんだよ。そしたら今日のもう未来の未来の3時間後に配達完了になってんだけど、全然意味わかんないんだけど。あ、わかった。11月24だ。伝票1ヶ月前だ。1ヶ月前の伝票を俺再配達してんだ。何やってんだろう。11月24だわ。え、何？俺152万なんか買ったっけな。なんか買った。まったくだよね。病気だよね、本当に。おー、なんか受け取ったっけな、職場で。あー、板場バーのリュックだ。わかった。板場バーのリュックだ。ウケるよね。謎が解けた。アホだな。いや、これには苦笑だよね、ほんと。おはよう。
おはようございます。まあ謎は解けてすっきりしたね。ああ、そうなの、言ってくれりゃよかったのに。11月24って書いてあった。バカだな俺。あ、状況が全く分かんなかった。アホ面だから。今日はメリークリスマスよ。今日はクリスマス。プレゼントした？みんなは。俺は何もしてない。なんかクリスマスらしいことした？みんな。ごめんね、聞いて。答えなくていいよ。分かってて聞いたから。俺が悪かった、今のは。そう。プライベートに干渉するのは良くないよね。マジで？年末とかそんな忙しいの？何で働いてるのか全く知らないけど。みーすけはランパブで働いてるんだっけ？ ランパブの早朝タイムに働いてるんだっけ？セクシーランジェリー。元旦も仕事なんだ。そっか。ああ、いいじゃん、いいじゃん。何買ってあげたの？子供たちは何を欲しがってたんだろう。いいじゃん。金魚姫働いてんだね。なんかヘビーリスナーが結構何、自由な感じで放送を見れたりする仕事なの？主婦だと思ってたわ。26に犬と人用のケーキ作る。おお。何、誰に渡すの？え、そんな感じだったっけ、みーすけって。へえ、渡す人いたんだ。 偏見。 何、人用って自分が食べるの？一人で。誰にケーキ渡すの？いや、違う。記念日はいつもケーキ作るとかじゃなくて、誰のためのケーキなの？ ごめん。あんまり深く聞かないわ。やめようね。みーすけと俺の仲が悪くなるから。一人で食べるんでしょ？なんで答えないの？ 妹いんだ。いいじゃん。妹と仲いいんだ。そっか。いいね。妹とケーキ食べるっていいね。なんか、兄弟仲いいの羨ましいな。お、ご飯タイムかい？ありがとう、のんちゃん。ピヨピヨ言ってる。飯よこせっつってる。
ご飯なかった？ちょっと減ってる。朝方チュンチュン言うよ、日が昇ったタイミングで。鳥だから。兄弟仲いいの本当羨ましいな。なんか兄弟の仲いい感覚が全然わかんないんだよ。俺兄弟とマジで一回も遊んだことないんだよ。発達障害エピソード語っていい？マジで妹と弟と遊んだことなくて。ああ仲いいんだ。いいな。妹と弟は前なんかしょっちゅう遊びに行くの。なんなら毎日子供の頃から遊んでたし、なんかわかんないんだよね、あの感覚が。仲いいなこいつらって。会話もほとんどないもんね。なんなんだ。マジで本当に本当だよ。あれって母親と妹どこ行った、なんか最近見なくねって正月に言ったことがあんの。そしたら弟がいやいやハワイ行ってるから。これマジだからね。え何ハワイってみたいな。いやいや聞いてないのって。妹と母ちゃんハワイ行ってるよ。はハワイみたいな。なんで俺は知らされてないの。びっくりするでしょ、びっくりするでしょ。もっと言おうか、お前の母ちゃん男と歩いてたぞで17の時言われて、一人暮らししてたから久々家帰って母親説教したの。おいっつって、弟がお前中学1年で、あ、違う、弟が中3で、お前妹が高2だぞっつって、男作んのいいけど地元でデートすんじゃねえよって怒ったら、え、私再婚してるよって。これマジだよ。びっくりするでしょ。え、お前再婚したのっつって、うんって、そうなんだっつって、おめでとうって言って、じゃあ帰るわっつって。びっびっくりするよね本当に。キチガイだよ本当に。俺の母親マジでキチガイだから。相性とかいう問題じゃないでしょ、もうネグレストだからねこれ完全な、コンティニーコインありがとう。いや笑えないでしょ。いや俺本当にそういう家庭なのよ。だからもう本当にね、同級生とかからもうお前の母ちゃん本当に気違いだよねっつって。あと友達が爆笑したエピソードは特になんかストーリーがある話じゃなくて、なんか一発ネタみたいな感じなんだけど、友達が俺の部屋で朝まで泊まって、なんか映画見たりとか漫画読んだりとか遊んでたので、朝8時ぐらいにすっごいでっかい声で俺の母ちゃんが行ってきまーすって言って、すっごいでっかい声で玄関出てった時に、
お前の母ちゃんすげえなって言われた、同級生に3人ぐらいに爆笑された。お前の母ちゃんすげえなって。だから親戚とかには何て言われてたかっていうと、あの俺が長男じゃん、で母ちゃんは長女だって言われてた長女、長男、次女、次男って言われてた。あの子供のカテゴリーに入ってた問題児の一番でかい子供みたいなカテゴリーの。ありがとう、おはよう、お茶バカありがとう。面白いよね。再婚してたんだ。ああ、一緒に住んでなかったからかな。いや、一緒に住んでなかったとしてもだよ、百歩譲って、あの息子に再婚を伝えてないっていうのはすごくない？完全にだから俺の存在がなかったことになってるってわかるでしょ。持ってるんだよ。で、あの本当に配信者みたいな人だよ、本当に。気違いだよ、気違い。すげえよな。デリカシーのかけらもない親だったね。まあ親父もおふくろも変な人だったよな。今考えると俺にとっては普通じゃん、毎日その状態だから。でもあの島津家はやばいっていうの同級生の間で結構伝説になってたもんね。あの弟と妹はまともなんだけど、長男と母親が気違いでやばいっていうの結構有名だったもん、地元で。嫌いだったね嫌いだったね、うん、嫌いだった。すげえ嫌いだった、うん、本当にびっくりするよ。ため息つきながらガチで産まなきゃよかったって平気で言うんだよびっくりするよ、言われる方は。おはようございます、コンテニコインありがとう、あお茶バカありがとう。言われる方びっくりするよ。お前が勝手にセックスして、お前が勝手に作って、お前が勝手に産んだ子供だろうっていう。産まなきゃよかったってどういうことだよっていう。コンティニーコインありがとうございます。いやマジでビビる、引く。もうデリカシーが全くない。拍手ありがとうコンティニーコインありがとう。いやすごい、すげえやつ。オラワクワクすっぞ。こんなすげえやつ初めてだって。でもなんか体調は良くなってきてるな、少し。糖分抜いて。意識がスカッとしてる。ただ甘いものは欲しいっていう感覚はあるけど。やっぱこれ糖分取りすぎてたんだな、多分。なんか口が乾かなくなってきたもん。なんか口の中がネバネバしてたのがなくなった。これ続けた方がいいな。あ、腹は減るけど。甘いもん食いて。なんか甘いもん食いて。おお、いたばばいらっしゃい。そうそう、最近始めたの。一昨日かな。今日3日目。イタババアもう俺のメインカバンこれになっちゃったよ。イタババアめちゃくちゃ助かってる、ありがとうね。メリクリ。あ、いや俺ダイエットやってた時あそこのパンとか買う。あ、それ買いに行こう。あとでローソン行こう。のんちゃん低糖質のパンなら食べていいよね、ブランパン。うん、ブランパン食べよう、ブランパン。イエーイっつって板場バーはツイキャスもやってるの？板場バーはあれかな？
やんないのかね。ねえ、久しぶりだね。来てくれてありがとう。ツイキャスは、あ、コラボだけ？ほうほうほう。コンティニューコーヒーありがとう。見捨てられたと思ってました。 どういうこと？ どういうこと？見捨てられたって何？ リスナーを見捨てるってよくわかんないんだけど。 ちょっと待って、ツイキャス、そのなんかあれだな、ふわっちのノリだなそれ。何？ スルーしよう。やめて、ツイキャスを汚さないで。なんかそのノリやだ。それはフワッチの方でやろう。フワッチに移動して。 何？やだ、なんかやだ、そういう話題ツイキャスではやだ。フワッチ以外ではコメントしないでって言われた。俺そんなこと言ってないと思うよ。糖尿病は糖の尿の病、要は糖分を取りすぎて肝臓がやられて糖分を分解できなくなって、要はもう全部ゆっくり失明したり、足が腐って取れたり もうゆっくりゆっくり殺されていくの。だから糖分の取りすぎ、あと運動不足、いや現代病って言われてるね。フワッチ以外は米しないでって何？クリスマスのケーキ。いや、昨日ちょっとのんちゃんがおやつ買おう、和藤さんおやつ食べに行こうって言ったから、やったー、甘いもん食えると思ってケーキって聞いたら、柿ピー渡されたのんちゃんに、ダメだよって言われて。私 YouTube とツイキャスしかしてなかった。あ、そうなんだ。俺、フワッチ以外は米しないでなんて言ってないよ。はい、ワタツー。病院行って気がついた。糖尿病の配信者の便所太郎さんっていう人がいるんだけど、相談したら、もう、糖尿病だよ、っつって。そんな感じ。まあ多分血糖値測ったら多分そう、ドロドロだと思うよ。要はおしっこリトマス紙みたいなのにかけると、なんだろう、糖分高すぎるって出るんでしょ。おしっこ甘い匂い、甘い匂い、甘い匂いはしないですね。お茶箱ありがとうございます。甘い匂いはしない、舐めたことはない もし自分のおしっこはちょっと飲めないかな、無理だね。甘い匂いは分かんないかな。ただよく言われてんのが、なんか外でおしっこするとアリが寄ってくるっていう都市伝説があるね。アリが寄ってくるって。
低糖質のケーキとかクッキーみたいなの焼いたら、あ、それいいじゃん。のんちゃん今日帰っちゃう？え、なんだ、のりことやりたかったな。え、低糖質ケーキ焼くのいいよね。甘いパン買ったら猫に食わそう。やばそうなので。いや、猫に虐待だから、そういうのやめて、本当に。あなたの都合で猫を糖尿病にするとか、ダメだよ、動物に。人間の食べ物を与えたら。本当に猫も糖尿になるからね。ダメだよ。動物には動物の餌を与えないと。まあ、クッキー、低糖質のケーキか。なんかでも、面白そうだね。なんか、シフォンケーキ、低糖質。なんかあるよね。低糖質小麦粉みたいな。なんて言うんだっけ。すげえ、なんか手に入りづらいんだよな、あれ。元気元気。すごく元気だよ。そっか、和同リスナーは結構仕事とか多いんだな。頑張り屋さん多いんだな。年末。自営業の人が多いからかな。サンタコスしてケーキ作ろうぜ。どっかあるかな、低糖質系のケーキって。サンタコスはしないけど。いや、俺デビルだから。悪魔だから、悪魔。サタニズム、サタニスト。なんかあるかな。でもちょっと甘いもん食べたい。まあ、あとでローソンで低糖質の甘いもん買おう。あれは、そんな。トイレ近いな。30分に1回トイレ行ってるよね、俺。ちょっとトイレ行ってくるわ。マジでやばいな、これ。自分はアクアって言ってはサタンの帽子2枚100円で売ってた。なんかあれだよね、俗っぽいの好きだよね。なんかこう なんか 陽キャだよね。なんか
定番好きだよね。定番なんかクリスマスはサンタコス、なんだろうなんだろう、ほら俺生粋の陰キャだから、なんだろう、渋谷系のノリ、ハロウィンとかももうほんとディスるし、俺野田総理とかだから、あれ陽キャだろ、あれ陰キャのふりした、あれ嘘つきだと思ってるからね、許せねえよ本当に、あれ偽物だから、陽キャのふりした陰キャだから、だから、いやそう思う、そう思う、今を楽しみたいっていうか、結構絡んでて、あこいつ陰キャじゃねえなっていう、陽キャだなっていう、毎回感じるそのギャップ、お前パリピの方だなっていう。糖尿確定ではないよ、糖尿の毛があるっていう状態、まあ薬が必要な感じはしないけど、でもね、体調良くなってきてるね、ほんと2日間でなんか喉の渇きとかも抑えられてるし、ほんと体調がいい、気だるさがなくなってる。だからこのまま行ったら糖尿っていう手前だったんでしょ多分。おい、お茶箱ありがとうございます。おっぱよー、お茶箱ありがとう。陰キャだよ、テンションたまに上げないとどんどん落ちていく初キートス何やろうかな。ねえのんちゃん、キートスが多分来年の頭ぐらいから使えるんだけど、何やろうか企画。なんかのりこと初キートスは旅行キートスやればって言われたんだけど、旅行やだ。うん。付き合ったからずっと体調悪いじゃねえかよ体調良かった時なんかないよあ、コンテニコインありがとう。おはよう。お、こっち来た。おはようございます。食べ物変えていくと今まで食べてたものとか食べれなくなる。まあまあそうだよね、糖質制限ダイエットとかやってたら甘いもん食えなかったもん。だから生活習慣だよ本当に。あ、でもベジタリアンの人に聞いて、ベジタリアンの人、もう本当ビーガンの人の話聞いたら面白かった。あのね、9ヶ月ぐらいで腕毛とかが全部なくなるんだって。要はそれ肉食べてるからですよって言われた。ほら見てごらんって言われて、ツルッツルなの。これ毛が生えるのって肉食べてるからですよって言われた。髪の毛は？いや分かんないけど、髪のその人はふさふさなんだけど、なんか肉食べると毛深くなるんだって。僕も少し生えてましたけど全部なくなったって言ってた。間違えてこっち来たんだいいよどっちでも、間違えちゃったんだ。旅行いいじゃん、連れ出せ連れ出せ。旅行やだのんちゃん、あんまりやだのんちゃん。胃の具合が悪いの。胃の具合が悪いの、どうしよう。でものりこも実はあのベジタリアンっぽい感じなんだよ。俺と付き合うまで実はあの俺が作るから食ってただけで肉食わないんだよのりこね。100円のパンだけ食べてんだもんね、ずっと。本当に食生活ダメなの。あの100円のパンしか食わない、1日1食だよ。100円のチョコチップスティックとか、はいどうもいらっしゃい。ほんと偏食なんだよのりこ、だからガリッガリなんだよ。不健康だよ不健康。のんちゃん優しいからね、動物大好きだから。
俺はもう何でも食う人だからな。とにかく何でも食う。美味しくいただく。命は美味しくいただく。肉食べない方が体楽。でもね、動物性タンパク質は取らないとダメなんだよ。完全に抜いたらやっぱ、ビーガンの人も言ってた。あ、やっぱ体に悪いって。少しは食べた方がいいって。ありがとう、おはよう。おはよう。少しは食べた方がいい。シャンパン飲みながらローストレッグ食べてるワドさんとのんちゃん見たかった。いや、もう日常だね。何にもないね。何にもない。肉食べたよ、肉。ステーキ食ったのは俺の中では日常だから。普通に食いたいもん食った。昨日の残りって感じだから。肉うまかったな、でも。でも和牛食いたい。安い肉硬い。タンパク質は必要。あとね、なんかその肉から取るビタミンみたいのがあるって言ってた、その人は。動物性からしか取れないビタミンがあるから、どうしてもなんかサプリとかで補うしかないけど、やっぱ肉食わないとダメはダメって言ってた。お魚も食わないよ、ビーガン。あのね、ベジタリアンの中のジャンルがあるんだけど、ビーガンってどういう人かっていうと、本当のビーガンは、スティーブ・ジョブズが有名なんだけど、無農薬、要は、お米とかも食べないの。人間の手にかかってる。自然と木から落っこちた木の実とかしか食べないの。だからスティーブ・ジョブズね、みかんとかリンゴとかしか食わなくて、臭かったらしいよ。天城府の開封枠しないっすよ。あ、さっきのはね、ギフトでしょ。あれはね、11月24の前に届いたやつだった。豚肉にもビタミン入ってる。そうそう、ビタミン B とか。だから魚を食べるベジタリアンとか、鶏肉は食べるベジタリアン、卵は食べる、ヨーグルト食べるとか、いろんな種類があるので、ビーガンっていうのが一番、その、もう、なんていうのかな、もうほんと木の実から落ちたナッツとかしか食べないとか、そういう生活。おはよう。まあね、ジョブズがんで死んだのは、あれは完全に思想の問題だよね。栄養バランスくっそ悪いって言われてる。もう宗教だから。膵臓が。で、医療とかも、そう、拒んじゃって。その、なんかその、だからもう宗教だよ、完全に。もともと、そのベジタリアンって、その、なんだろう。その、哲学的な要素が強いから。だから何でもバランスよく食べるのが一番いいんだよ。寿命を伸ばすっていうことを考えたらね。偏るのが一番良くない。なんか好きなもんばっかり食べたり。俺はそのハンマユグラップラーバキって漫画好きじゃん。その中で出てくる「毒も食らえ」って言葉があるの。添加物を息子が食べた時に、でも食には寛容な精神が必要。
毒も美味しいと思う、添加物も美味しいと思うっていう寛容な精神が食には必要だ。働きすぎもあっただろうけどね。まあでもあのスティーブ・ジョブズの本読むと面白いよ。いかに変人かわかる。クリエイターだよねスティーブ・ジョブズは。本当にクリエイティブな人。それくらい完璧主義者じゃないとこういうもんは作れないでしょ。とことんまでそぎ落としてるもんね、不必要なものを、うん、フグ食べるの怖いんだ。フグで当たって死ぬ人なんかいなくねえか、うん、おかえり。生活保護に関する質問は可能ですか？もちろん大歓迎ですよ。何でも聞いてください。むしろね、あのそれは俺のなんだろう、パーソナリティに関わる問題だし、うん、あの大歓迎ですよ。生活保護に関する質問。ねえ、ジョブズが死んだから iPhone ダメになったよね。青汁で食物繊維取ったら、ああいいんじゃない、いいんじゃない。今ね、青汁美味しいの多いしね。虫は俺もダメ。虫はほんとダメ。高タンパクでいいらしいけど、無理だわ。虫をた、うまいらしいよね、芋虫とかね。無理無理無理。ああもうダメだわ。俺も虫だけは無理。鳥肌立つね。なんかすっごい嫌悪感ある。虫はね、何が嫌いかっていうと、同じ生物だと思わないね。野菜生活たまに飲んでるけど、なるべくサラダ食べるようにしてるかな。カット野菜買ってる。野菜生活もあれ糖分多いからダメなんだよ本当は。あ、野菜ジュースって体に悪いんだ。うん、あれ、生活保護に関する質問が来ないな。どうしたんだろう。玉ねぎはまあ体にいいだろうね。お、来た。生活保護はお外で生活している住所不定の方でも生活保護を受けれるはずですが、はい、お外で生活、ホームレスのことですね。お外で生活している人が減らないのはなぜか分かれば教えてください。 OK。 俺の知り合いのホームレスに全く同じ質問を生放送でしたの。配信許可取ってるよ。生活保護、ホームレスの中には2種類の人がいるの。この生活が嫌だ、苦しいって言ってる人で、もう一人最高って言ってる人で、これよく観察すると分かるんだけど、仲良くなると分かるんだけど、ホームレスの生活をもうやってる人で10年の人20年の人って結構ザラにいるのよ、ガチでやってる人は。でなぜ減らないのかじゃなくて、好きで選んでやってるからだね。好きで選んでやってるから。で、自分がなりたくないのに派遣切りにあったとか、そういう本当は働きたいのにっていう人は生活保護になってる実際。うん。いやだって誰からも干渉されなくて、だってその知り合いのホームレスに取材してた時って、なんか食べ物大変じゃないですかって言った。いやっつって鍋出して、これでリゾット食ってるって言って、ほうと思って。カセットコンロでリゾット作るの、道路で新宿だよ、都庁の目の前だよ交通行にいっぱいいるんだよ、リゾット作っちゃうんだあと酒も飲んでるでしょ。
でコンビニ弁当食ってるでしょ、焼きそばお好み焼き食ってるでしょ、ケンタッキー食ってるでしょ、何でも手に入るから好きでやってるの、うん、だから好きでやってる人もいる、うん、そう、人間嫌いで好きでやってる人、うん、だからなんていうのかな、話を聞いてみることって大事だよね。だから NHK の取材が来たんだけど、その人のところに、その生活保護苦しくないですかって言って、いや苦しくない最高って答えたら、そのテレビは使われないんだって毎回。だからその私たちはこんなのやだ、生活が苦しいっていう VTR ばっかり使われる、あいつら嘘つきだよって言ってた、俺らの意見聞かないんだよっつって。ね、外国っていうかイスラム教だね。イスラム教の考え方に、自分が得た収入の 10% は自分よりも貧しい人に使わないといけないっていう教えがあるの。だから自分の身の回りにいる、家族でもいい、息子でもいい、ホームレスでもいいの。自分が100万稼いだら10万円を必ず渡さないといけないの。だからイスラム教のとあるその儲かってる国とかだと、ホームレスで1000万とかになっちゃうの。お金はある、働いてるから。ホームレスイコール働いてないと思ったら大間違い。うん、うん、何でも聞いてください。うん、上野で寝てる人を警察官に注意されてた。うん、そうそう、誘導してるんだよテレビは。うん、毎日がソロキャンプ。例えばだから何でも手に入るの。あの、ワド君タバコ何吸ってるっけっつったら、メンソールですねって言ったら、こうあのプラスチックのケースドーンって置いて、ガッて開けたらタバコがパンパンに詰まってるので、メンソール、メンソール、はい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 みたいな、どれでも持ってっていいよみたいな、えってなるじゃんこれどうやって手に入れたんですかって聞いたの。盗んだのかなと思って、で取材で聞いたら、いやお前バカだろみたいな、タバコなんか買わねえよっつって、パチンコ屋の店長からもらうんだよって、えみたいな、いやパチンコ屋でタバコを置いてくだろうって、あれ何ヶ月か置いとくけど、タバコを忘れましたって取りに来るやつなんかいないじゃんって。でも店側捨てらんないじゃん、だから3ヶ月保管するけど、パンパンに溜まっていくだろうって、でそれを3ヶ月に1回もらいに行くんだよ、そうするとこの量になるんだよってすごいでしょ、うん、だからその人間が捨てるものを彼らはもらいに行く。だからケンタッキー食う時ってどうしてるんですかって言ったら、いや何丁目のどこどこのケンタッキーあるだろうって、あそこの何時になるとアルバイトの人がゴミを捨ててる忙しい時があるんだよって、あれを手伝いに行くんだよって、30分ぐらいゴミを捨てたり、こうゴミを縛ったりとか、ゴミ捨て場に行くと。でそうすると店長が無言で外にあの廃棄捨てるケンタッキーを何個かを置いておくんだよって、これをあげるとか何とかって言われてんじゃないのって、俺らは置いてあるケンタッキーを毎回もらうんだよって、うん、悪じゃないよ、うん、だからそういうコンビニ弁当をその捨てる人とか、あと彼らも彼らで仕事がいくつかあるの。その本屋っていうのがあって、山手線に一人乗るんだよ、100円払って、で一日中ずっと山手線ぐるぐる回るの。そうするとさ、ジャンプとかマガジンとか捨てるんだよサラリーマンが、こう次の人読んでっつって、あのメタルラックの上に置くじゃん、あれを拾ってくので、1時間回って本を集めたら、それをこう改札のところで渡して、受け渡してっていうのやって、で、あの上野とかさ、新宿の街とかです、本半額で売ってるでしょ、漫画本とか、あれあれが俗に言う本屋。あと新聞紙が一番儲かる、あと空き缶拾い、あと何あるかな、いろんなことやってる。リサイクルショップで、あの捨てられてるものを拾ってあのやってるとか、あとお金を払って、あの、なんて言うんだっけ、バザーじゃなくて、
フリーマーケットか、フリーマーケットに2000円とか3000円払って出店して自分の描いた絵とかを売ってる人もいるし、昔生活保護で内緒で働いてしまって市にちゃんと報告しなかったから不正受給になった。今でもその不正受給のお金支払ってるよ。今でも後悔してるよ。それは完全に不正受給だね。完全な不正受給。必要悪っていうのは誤解、悪じゃない。生活保護は悪、あのホームレスは悪じゃないよ。そのこれ俺が独特だからかもしれないんだけど、俺はそういう言い方嫌だな。彼らが言ってる方がまともに聞こえたよ。何を言ったかって、なんで家賃払ってるのって言われた。考えたこともなかったじゃん。なんで地球に住んでて日本に住んでて家賃払ってるのって、誰のものでもないでしょって。猫は家賃払う、犬は家賃払うって、なんで生まれて誰かのものとか言ってんの、これ地球のものだよって。だから俺地球に住んでるだけだからって。家賃払うっていうことは権力者とかその差別をしてるやつらにお金を払ってるんだよって。確かにって。日雇い行く人も多い。日雇い、普通の日雇いじゃないね。簡単に言うと敵屋だね。祭りの敵屋、肉体労働とかそういうのも行く、だってあいつら働いてないじゃんって。家建てて貸してるだけだろうって。だってお前アルバイトしたら18万ぐらいだろうって。この辺で6万の家住んでんだろうって。一生懸命20日間働いてその3分の1を誰かに搾取されてるっていう感覚ないのって。あと東京電力に騙されてるよって。秋葉原で2万円のソーラーパネルと蓄電器2万か3万で作るんだけど、それを作ったら、スマートフォンとか、なんかそう、家の家具、冷蔵庫とかドライヤーとか無理だけど、スマホの充電とか余裕でずっと使えるよって。搾取されてんの気づいてないでしょって。あと、お前電球1ヶ月とか2ヶ月使うと切れるだろうって。あれ、切れるように作ってるんだからなって。バイクとか車のヘッドランプあるだろう。あれなかなか切れないよって。バイクのヘッドランプ買ってつなぐんだよって。あと何ワットで何ボルトで、要は自分が普段何気なく意識しないでやってることを、彼らはサバイバルの感覚の、要は生きるっていうことはさ、生死に関わる問題じゃん。お金を稼ぐとか水道水いくらなのかとか全部考えてるの。そう。だからもうその電圧の問題、なんで東京電力あの電圧使ってると思ってんだよって。車の電圧とか危なくてあの電圧使わないよって。あれ過剰供給なんだよって。工場とかそういう工業製品とかに使う電圧を家庭にやってるんだよって。だから電気料金高くなるんだよとか。水道 もそうだね。もともとは誰のものなんだとか。だから哲学的なんだよ。だから生きるっていうことに直結したことに関してすごく考えてるし哲学的だよ。彼らを排除することなんか無理だよ。むしろ賢者だよ。あと本とか読みたくなんないのさって、図書館行きゃいいじゃんって。図書館行きゃいいじゃんって。で図書館のこと本棚って呼んでんの、すごい発想でしょ。図書館イコール本棚。つまり自分の所有物だっていう感覚が彼らにはあるの。公共のパブリックのもの、すごいでしょ。生活の知恵というか生きるサバイバルだよね。要は自分で考えて自分で責任取って自分で生きていく手段を考えてる。でもこれは俺が取材したんじゃなくてブログで読んだやつなんだけど、コカ・コーラだけはお金を払わない、手に入らないっていう。コカ・コーラ以外のものはどこにでも拾えるしコネクションを作れば手に入るんだけど、コカ・コーラだけは捨てられてないっていう、飲み残されてないっていう。だからそれくらいやばい、うまい飲み物はコカ・コーラだっていう。そうそう、そのブログに結構面白くて、山に行ったらさ山菜とか取れるだろう、はい、
木の実とか落ちてタケノコとかいろいろあるだろう。それなんて言うんだ。山の幸。じゃあ今度海行くだろう。ハマグリ拾ったりさ、釣りして魚でタダでできるだろう。はい、これ海の幸だろうって。東京で自販機あるだろうって。あそこ下何個も何個もこうやって覗いてごらんって。100円10円落ちてるからって。都市の幸だよって。都市にも幸があるんだよって。俺らは都市の幸で生きてんだよって。哲学だよね。捨てるやつがいるんだよって。捨てるもん拾って何が悪いんだよって。すごいよね。あとその おはよう。もう一つすごいという話が、日本って地震あるだろうって。なんで崩れるか、なんで倒壊するか知ってるか、なんでこんなビル建ててバカだろこいつらって。ホームレスって自分で家建てるから。あのさって、今お前いくら持ってるっつって、あ、何万持ってますっつって、俺をちょっと連れて行ってほしいところがある、お前勉強代だと思っていくら稼いっつって、で電車乗って行ったところが東大寺かな。東大寺って日本最古の建築物かなんかなんだよ。で散歩するんだって。でよく見てみろって。地盤工事してねえだろって。要はね、日本最古で残ってる建築物って乗せてあるだけの。下掘ってコンクリートで固めてガチって作ってないの。瓦とかもなんで崩れやすく引っ掛けてるだけかって。日本家屋っていうのは乗せてるだけだったの。だから倒壊しないの。地面が揺れた時に崩れなくて、こうクッションになるようにできてる。落ちたとしても瓦だけの。で瓦は追加すりゃいいじゃん。地盤工事をするから下を頑丈にガチガチに固めるから倒れるんだよって。地震なんて勝てないんだからって。だから日本人の先人の地で建築見て勉強なんでわかんねえんだよって。だから段ボールハウスは崩れねえだろうって。段ボールハウス地盤掘らねえだろうって。いや乗せてるだけなんだよって。日本家屋は全部乗せてるだけなんだよ。だから平屋なんだよって。2階建て3階建てなんか作んねえよって。すごいよね。あとそのブログの人は車輪をつけるの。木で2万円でホームセンターで木の家を建て、モバイルハウスで検索すると出てくるんだけど、ちょっと待ってね。モバイルハウス、モバイルハウスっていう3万円で作る家があるの。坂口恭平さんっていうのが提唱してるんだけど、建てない建築家って言われてる。こういうのを2万円とかで作んの。こういう、これはホームレスから教わって作る家なんだけど、モバイルハウスっていう概念があって、最低2万円作れんの。でホームレスの人は必ず車輪をつけるの。これなんでかわかる？答えわかる人いる？モバイルハウスに車輪をつける理由、なぜ車輪をつけるのか、なぜモバイルハウスは車輪をつけるのか、すっごく彼ら賢い。わかんないでしょ。日本の法律上勝手に敷地、もう日本中の敷地って誰かのものだったり国のものだったりするじゃん。車輪をつけると車両扱いだから違法、不法占拠じゃないの。そう、当局対策。簡単に言うと、ここに家建てたらダメだよって言われても、いや車両です、ガラってちょっと1ミリ押すの、移動しましたっつって。怒られたら移動じゃないの。車両扱いだから不法占拠にならないのっていうような、そう、法律的にも生きる知恵を体感で学んでいってるの。だから経験的に家を建てたら
仲間のホームレスが立ち退きでなんとかっていう令状でやられた。サバイバルのその体感で法律に対応していくってすごいでしょ。税金対策じゃないの。だからよっぽど俺らよりも分かってるよ、法律のこととか。勉強じゃないんだよね、やっぱ体感なんだよ。仲間がやられた、なんでだ、どうやって生き抜いてこう、タイヤつけてみようぜ必死なの、本当に生きてるの、サバイバルしてるの。自分がこの哲学とか思想を持って自分らしく普通に生きるためにはどうしたらいいかって。あと無番地とか知らないでしょ。銀座の一等地で日本政府も所有してなくて個人も所有してない土地とかっていっぱいあるんだよ、日本って。東京の一等地、銀座とかだよ、無番地、住所がない住あの土地がある、そこに住んだりとか。そうすると管轄の警察が法的な住所がないから逮捕できないの。だって逮捕するときと捜査令状とか住所が必ずいるでしょ。っていうようなその裏技をいっぱい知ってるっていうか、そのなんつうんだろう、なんていうのか、それ生きる術を必死で考えてるっていうか、なんか働けって言ってるやつよりよっぽどかっこいいなと思う。働けっていうくだらないね、なんで働くのって言ったら何も返せてないじゃん。俺に働けっていうやつは100人以上いるの、1ヶ月に1000人ぐらいいる。ワド働けよ小敷がって言うの。俺は必死になってこのライフスタイルを手に入れてんだよ、ね、必死になってインターネットで生きる術を必死になって考えて、でここにいる仲間たちと一緒に作っていったわけじゃん。それがネット文化じゃん、俺ら配信者じゃん、俺らは必死にやってるんだよ。そう、でも働けっていうやつに普通に質問を返す。なんで働くの、誰も答えない。普通だから、当たり前だから、世間では社会では答えになってないんだよ。答えになってない、俺らからすると。トイレはコンビニで済ませてるのかな。だから面白い、いい質問だね。公園の近くに住むんだよ、河原も川の近くに住むんだよ。公園に行ったら公衆トイレあるでしょ、水道あるでしょ、水がないと生きていけない。だから川の近くで、川で水汲めるように、ここよ。だから昔そのホームレスは川の川沿いに住んだ、河原門っていうでしょ、うん、だし今東京だったらパチンコ屋とか綺麗なトイレ、ウォシュレットついでにいっぱいあんじゃん。だから俺はあの300万手に入れたら千葉とか東京にアクセスいいところで小さい土地300万で買いたいの。少し300万で土地を買うんだよ。自分で家作りたいの、のりこと、のりこと俺が住む家を。もうあのホームセンターとかで木とかの木材とか買ってきて自分で建てたい。それが俺の夢、あのなんか自分の住む家を自分で作るっていう。何でもできる。だから買うんじゃなくて手に入れる、作る、捨てられてるものを拾う、直す、何でもある。買うだけしか選択肢がないってことは資本主義、キャピタリズムに飲み込まれてるんだよ。
だからそのみんながやってるからやってるもありなんだけど、みんながやってないことをやってる人を悪だって言わないでほしい。彼らは誰にも迷惑かけてないよ。ひっそりと息を潜めて生きてるよ。子供いる人とかが多いね、うん、子供欲しくないじゃなくて子供がいる人が多い。あ、もしよかったらコンティニューコイン。ありがとう。ちょうどタイミング、ナイスタイミング。コンティニューコインありがとう。ありがとう。コンティニューコインストックしたいな。あと、コンティニューコインが25になったらお茶が欲しいかも。コンティニューコインがないと延長できないから、コンティニューコイン25でお願いします。マキヒロいいね。コンティニューコイン25ストックで OK です。あとはお茶投げてもらえれば。よろしくお願いします。いいね。無料で放送できる。いいね。お、星ついたね。もこみさん星ついたね。コンティニューコインありがとう。有料アイテムはね、まだ受け取れないからね、金銭的な支援をしてくれる人はふわっちでアイテム投げてください。今日はまだ花火一発だから生活苦しいです。よろしくお願いします。目標花火19発、うん、今22個あるからあと3個欲しいかな。コンティニューコイン表示されてない？どっかに、うん、ありがとう。コンティニューコインありがとう。でもいろんな生き方があっていいんだよ。もっと自由にやろうよっていう、そのなんだろう、絵描いて生計立てるとかさ、アクセサリー作って生計立てる、お小遣いでもいいんだよ。主婦の、そう、何でもいいんだよ。何でもいい。やってるよ。うん、和戸監督でやってる、やってる。うん、拾うの面白いよね。狩猟、狩猟だからね。だから農耕の前は狩猟だったかんね。どんぐり拾ってどんぐり食ってたんだよ俺らは。ありがとう。コンティニューありがとう。25溜まったんで、じゃあこあとはお茶がいいかな。コンティニュー25あればまあ5回延長できるからね。おはよう。おはよう。お茶ありがとう。お茶爆ありがとう。ちょっとね、大手さんがいなくなっちゃってるからね、うん、ういわどつ歌姫いらっしゃい。うん、俺はだからなんか情報とか映像切り売りしていけたらいいなって思ってるよね。本当に写真撮ったり映像撮ったり喋ったりしながら飯が食っていけたら最高だなみたいな。キートスのマックスの金額っていくらなんだろう。いくらまでできるんだろうな。配信に直結してる方が面白いんだろうな、多分旅企画とか。あ、ありがとう。登録してる？ありがとう、ありがとう。よろしく。3点セットよろしくお願いします。こっち来た？いいよ。好きな方で見て。
ヤフオクで食ってんだ。転売ヤーだ。いいね、いいね。流木とかも売れるし、石とかも売れるからね。そう、あと、観葉植物とか。お天道さん、観葉植物調べてみ。ネットで観葉植物、ホームセンターで5000円で売ってるの3万円とかで売れるよ。観葉植物熱いよ。俺やろうかなと思ったもん。東京で観葉植物なかなか手に入んないんだよ。どうこしれどっちが粘着力強い白よう。両方とも弱い。弱これは弱い用のやつ。なんで？トイレ。直さないとね。なんで剥がれちゃったんだろうね、あれ。なんか水がつくと剥がれちあ、これ弱いやつだから。コイン投入ありがとう。サボテン関係とか、そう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 。意外と穴。ネットショップは。定期ありがとう。便器が割れてるんだよね。おお、ありがとう。バカありがとう。久しぶり。サンキュー。バカありがとう。ありがとう。アイテムありがとサンキューです。そうだね、今新自由主義だね。あ、俺もね、本当に革命じゃないけど、デモが起こる国じゃないと。で、暴力のないデモはデモじゃないから。日本は起こりづらいよね。コインは3日で消えちゃうんだ。オッケーオッケー。ではまあ、毎日10時間は放送してるから。まあ、まったりゆっくりやろうね。スローライフだから。気張らないで。おー、シャバクサンキュー。今日はやばいね。全然花火飛ばない。全然花火飛ばないよ。グラックラだね。もう行くね、あれ。ちょっと直すよ。なんか調べてやっておく。キートスは1000円から10万円設定できるみたいですが、違う形式で1000万設定もできる。へえ。10万円設定できる。お茶枠たくさんありがとう。ありがとう。お、すげえ、星2つ。初めてじゃない？今いるメンバーだと星2つ初めてじゃないかな。ありがとう。何万円からか。いや、もう1円から審査必要、今。今は、キートスとか、お茶爆設定は、もう、最初から、ふわっちと一緒だよ。この機能を使いたかったから、もう審査してくださいになってた。だから変わんないよ。延長します。ふわっちの方、アイテムよろしくお願いします。小さなモバイルハウス作ってヤフオクで売りたい。いやー、無理でしょう。モバイルハウスは設計図とか売るとか、なんかそういうかっこいいことやりたいな、俺は。作り方を。まあ、売るじゃなくていいから、それは無償提供で。延長代ありがとう。いいね、ありがとう。ふわっちがもっとワイワイ楽しくなる。